何？どうしたの？何アピールしてんの？寝るんかい。なんだよそれ。散々人の邪魔をしておいて寝るんかい。今度はゆりさんだよ。お前の母さんこんなんだい。ゆりちゃんの母ちゃんこんなだよ。舌出てんの。ゆりたんとゆりたんの母ちゃんのぐーちゃんでした。以上、現場からお伝えいたしました。